うでもいいことだったのに、なぜこんなに苦しくなるの。外の世界から来たリコスがドロクジラのことを好きになってくれた。希望があるのに逃げるのは嫌だ。リコスもみんなも絶対に守ってやる。私たちを見つけておくれ。泥の船で貝を漕ぎ、シラスナのシトネで印の短命を直してあげたかった。私は皆が私より先にいなくなるのが耐えられなかったから。言葉もない。こんなもんかよ。俺やこいつらが憧れてきた砂の海の外は、顔の見えない連中が簡単に夢を踏みにじる、そんな世界だったのかよ。もういい。こんな世界はもうどうでもいい。果てのない砂の海を漂流する私たちの漂白船ドロクジラが、私たちの大事な世界の全てだった。あなたが知りたがっている外の世界は、感情の希薄な人たちが心のないアパトイアを使って、いつ終わるとも知れない戦争を続けている。そんな世界、この先のドロクジラにまつわる記録は私の個人的な日記である。クジラの子らは砂上に歌う。間違ってる。この人たちは滅びて遺罪になんかじゃない。